米持ってきました。この間、炊き込みご飯やったらめっちゃうまかったんで、まあ、炊き込みご飯じゃないですけどね今日は。めっちゃうまかったんですよ、衝撃的に。なんでそいつを、米が一番時間かかりますからね。まあありがとうございます。よし、それよし。でこの鉄板もいい。これ1000円ぐらいかな、オークションで。あ、てか油がないよね。そうやん、油がない。そうや、あかんやんあかんやん。この塊を油を油出んだろうな、少々これ出んのかな。あ、でもくっつくな。でもちくしょう。いいっしょね。よし、入れよう。全部いきます。取れない。大丈夫やろこれ。うまい、うまい。めちゃうまい。うまいな省庁。でももうちょっとやなうまいな。乾杯。うまい。うまいな。うまいよ。うまい。あ、うまそう、うまそう。もういいよね、蒸らしも。わかんないけど。罪だわ、これは。これは罪だわ。で、混ぜると。いや、俺もね、ご飯ちょっと硬いかな、今。ほぐした感じ。ちょっと硬いかな。でもだいぶ上手になった。ほんと。腕を上げたね。あ、硬いかな、柔らかいかな。いや、どうかな。ちょっと味。ちょっと味。あ、いい感じ、いい感じ。美味しいですよ。うまい。いつもいい感じ。どうすか、焼酎。これさ、1合ずつでしか炊けんからさ、
多いんだよね1号で一人でさ1号一人って一号でまあまあでしょう、まあまあもう終わっちゃうんだってもうそれご飯だけでうまいうまいよ。いや渋いねあいいねワンタッチで私の歌のコーナーなんですけどねこういう景色は意外と重宝しますよ少々音が入ってもねここで一句公園で落ちてる松笠宝物ティシュー心の俳句私ティシューが気になるものをご紹介ほっとけないようのコーナーです。はい、今回は愛知県一宮市千秋町の焼肉とんちゃんたっちゃんでございます。おすすめは豚のホルモン、とんちゃん、小腸、ガツ、ハラミ、とにかく豚が全般うまいですね。ニンニクパンチ系のご飯進むのメニューとなっております。気になる方はぜひぜひ足運んでみてください。そんなわけでごっつおさん